働きたくない。働いていきましょう。はい。ブツが届きましたね。この前ですね、アムウェイで枕を買いました。アムウェイでね、枕。吉田さん、これめっちゃいいですよってご紹介いただきまして、こちらの2万円の枕を買いました、アムウェイの。で、今ね、3日4日使ってるんですけど、いいっすね。いいです。で、この前このアム、あの枕を買ったんですけども、まあセットでね、枕カバーも買ったんですよ。で、枕カバー買ったんだけども、その枕カバーが来てなくて、なんか違う商品が入ってて間違って配送されたんですよね。で、電話して、で、来ました。開けてみましょう。問題の枕カバー。これ枕カバーまた入ってなかったら、これまた電話ですね。じゃあ電話動画も撮ってるんで。ああ。同じの入ってました。同じの。テンプレだな。テンプレじゃないですか。テンプレだな。ちょっと読みましょうか。アムウェイのテンプレ。自分の言動、アムウェイの顔という意識を持って相手の立場へ考え行動します。自分の目標のためについ焦ってしまい、周りの目が行き届くなることはありませんか？アムウェイの話をする前に相手に目的を伝え、理解いただいていますか？自身の目標達成のために製品を発注、強要するようなことはやっていませんか？他の ABO を取り込むことで、あなたは無意識でも相手に心理的なプレッシャーを与えてませんか？あなたはアムウェイの顔です。あなたの言動はアムウェイ全体のイメージを良くも悪くも影響します。結果、他の ABO やプライムカスタマーにも大きく影響することを忘れないでください。ということでございます。はい。アムウェイです。ちゃんと入ってました。入ってたね。でもこれちょっと色が違いますね。ちょっと緑っぽい感じで、ちょっと上げてみましょう。あ、ちょっと臭いね。すみません。洗わないとダメだな。すみません。臭いっす。まあ、どうせ臭くなるんで。ね。どうせカレー臭で臭くなるんで。まあ、いいんですけど。まあ、でも洗います、これ。匂いは臭い。でも、全然色が違いますね、これ。こっちは白なんですけど、こんな感じですね。で、この枕なんですけど、まあ、いいです。非常に高いですけど 2万円はまあまあ高いですよね ね、ルルちゃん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 、これ好きなんですよ。ちょっと寝てみましょうかね。これね、でもいいですよ、非常に。よいしょ。いや、ほんとね、快適に寝れますよ。物は、まあ悪くない。ここね、なんかちょっとくぼみがあるんですけど、ビヨンビヨンってこう、ここの寝返、この、これがいいっすね。こう、ビヨンみたいな。だから結構その、ポジショニングされてます。ポジションされ、頭のポジションがしっかりと慣れてるんで。いいっす。悪くない。そう、アムウェイっていうとね、なんかうちの母ちゃんが鍋使ってましたけど、もうアムウェイイコール鍋のイメージしかないんですけどね、僕は。アムウェイって枕作ってんだみたいな。なんかね、育毛剤も作ってるみたいですね。なんてか、何でもありますね。何でも作ってるっぽいですよ、アムウェイ。そう。なんかまあ、枕をご紹介していただいて、育毛剤ありますかって聞いたら、ありますみたいな。あるんかいみたいな。あるんかいみたいなね。そう。これね、ビヨン、これがいいっすね、これ。ビヨーンって。でも2万円あれば、かなりいろんな枕の選択ができると思うんで、
なんかね、まあ僕もネットワークビジネス、まあアムウェイもネットワークだと思うんですけど、僕もネットワークビジネス、アムウェイは入ってないんですけど、紹介でね、5社ぐらいネットワーク入りましたけど、まあ僕はね、勧誘することはしてないんですけど、なんですか。僕なんか、あれが僕は馴染めないですね、勉強会、セミナー。そう。あれはね、まあ傍から見て、僕も一応ね、ご参加して、ちょっと見ましたけど、どんな感じやってんのかな、みたいな。いや、勉強会、まあまあね、みんなモチベーション上げないといけないからね、あれなんですけど。そう、自由にビジネスをやった方がいいと思いますよ、自由に。今はね、こうやって自由にできますから。もう自由に発信してるでしょ。まあ、寝ながら、こうは、あの、できますから、寝ながら。寝ながら働けますよ。寝ながら働くっていう、次世代の働き方でしょうね。こう寝ながら喋ってこう働くっていうね。次世代の働き方ができますが、このアムウェイとか、まあ、わかんないですよ。僕アムウェイ入ってないし、あれなんですけど、やっぱね、ルノワール代でしょ？ねえ、やっぱね、ネットワーク系ルノワールめっちゃ多いんですけど、コーヒー代、交通費めっちゃかかるし、ねえ、基本結構対面じゃないですか、ほぼ。で、毎月なんか週1回とかの勉強会、強制的に。まあ強制ではないんだけど、来ないとハミ語されるみたいな、多分あると思うんですよ。あいつ来てねえな、みたいな。そのプレッシャーですよね。だからね、なんかあれが、まあ、好きな人は好きだと、好きな人は好きでいいと思うんですよ。なんかみんなとわっしょいみたいな。でもみんなとわっしょいが結構しんどい人はしんどいと思うんですよね。うん、プレッシャーで。まあこれマクロ。なんかね、しかもアムウェイのウェブサイトが今あるんですね。僕知らなかったんですけど。そう、ウェブサイトでこれ買ったんですけど。ネット注文です。アムウェイがネット注文できるってすごいですよね。なんか母ちゃんの時代は多分パンフレットだったような気がするんだけどな。家にパンフレットあったような気がするかな。何十年前ですか？小学校の時だから、もう30年前ぐらいの話ですけどね、多分。いいっすよ。いい。やっぱね、また寝れるな。やっぱね、マットレスを買いたんですよ、僕、最近。で、めちゃくちゃこれが良くて。マットレスも神ですね。マットレス、ね、腰がね、朝はね、めちゃくちゃ楽。なんかね、若い時は、なんかね、朝起きて腰が痛いとかあんまない、20歳の時とかないと思うんですよ。僕もう今年で42なんですけど、朝起きるとね、腰が痛くてね、もうおじいちゃんですよね。で、変えたんですよ。めちゃくちゃいいっすよ、これ。めちゃくちゃこのマットレスいいっすよ。本当に。最高です。もう腰、朝の目覚めが全然違うからね。まあ、あとこの枕もね、まあいいっすけど、やっぱ睡眠大事だよね。睡眠、気持ちいい。こう本当に撮影しながら寝れますよ、多分。めっちゃ気持ちいい。なんか浮いてる感じなんですよ、マットレスが。ルルちゃんはビニールで遊んでるな、ルルちゃん。いや、めちゃくちゃ気持ちいいですよ、このマットレス、マジで。ありがとうございます。やっぱね、布団は裏切らないっていうね。やっぱ布団、一番ね、やっぱね、布団愛ですよね。布団は裏切らないからね。そう、布団は裏切らないですよね。
この分かります？このなんか布団に入った時のはぁみたいな、ふぇーみたいな。布団は裏切らんよね。ああ。いやー、やっぱ寝る幸せっていいっすよね。寝る幸せだって、あの寝る幸せを感じることができれば3分の1幸せなわけじゃないですか。どうですか、人生の3分の1ももはや幸せじゃないですか。どうですか、寝ることに幸せを感じれたら人生3分の1幸せなんですよ。素晴らしい。でもね、若い時はね、そう、なんかそういうのあんま考えてないですけど、年取るとね、寝ることですらちょっとね腰が痛くなるので、こう安眠できる幸せっていうのはね、人間っていうのは失っていくと感じれるんで、そう、そう、年取って腰痛えみたいななってくると、この腰が痛くなく朝起きれる時の解放感、ああみたいな、気持ちいいみたいな、腰が痛くない、ああ気持ちいい、ああ気持ちいいな、いやこれですよ、この生きててよかった、寝れるっていうね。まあ死んだらずっと寝てるのが分かんないですけど、そう、やっぱ腰ね、どうすか、年取ったら腰痛ないですか。いやマジでね、僕ね感じますね、最近。老いを感じますよ、老いを。老いてきますね。あと何年生きれるんですかね、僕はね。ルルちゃん、昨日一緒に寝たんですけどね、ルルちゃんと。ルルちゃん、ルルちゃん、来た、いた、ルルちゃん、痛い、こう耳噛まれるんですよね、ルルちゃん、ルルちゃん、ブルーちゃん、手が大好物なんですよ。おお、オーマイガー、オーマイガー、オーマイガー、ブルーちゃん、いやー気持ちいい。いやいいよ、これで仕事するのもいいっすね。これずっと喋ってるって、で喋りながら寝落ちして動画3時間ぐらい回してるって、いやめっちゃ気持ちいいな。いや人生いろいろですね。いやほんとね、あそうそうそう、この動画の下に僕のおすすめのそのアイリス大山のエアリーっていうやつがあるんですよ。のアイリス大山のエアリーっていう敷きパッドとニトリの 2.5 センチの低反発、これもう2つ最強です。そう、アイリス大山のエアリーとニトリです。そう、この2枚マジ最強です。個人差はあると思うんですけど、そう、めっちゃ気持ちいいですよこれ。うん、まあ下にもねちょっと何層か入れてるんですけど、うん、気持ちいい。い
やマジ気持ちいいな。いや本当にこれね、なんかね浮いてる感じなんですよね、本当に。なんかふわーみたいな、ふわーみたいな、これはすごいな、これふわーみたいな。でそのまあ下に硬いの入れてるので硬いのもちょうどいい感じで、ああ気持ちいい。ぬるちゃん、耳は噛まないでくださいよ。耳は噛まないでくださいよ。耳は。そんな加齢臭します？そんなに加齢臭する僕？ねるるちゃん、いやーちょっともう仕事したくないですね。もうこのまま昼寝したいな。これも仕事ですからね。なかなかない仕事でしょこれね。動画回してるので仕事なんです。動画を回してるんで仕事になるんです。いやーめっちゃ気持ちいいな。おお、ルルちゃん、ルルちゃん、彼氏に酔ってる？いやーちょっとまた寝ようかな。でもちょっと仕事まだ、
じゃ、ほんと気持ちいいんですよ。もう20分か。すいません。ということなんです。これは洗おう。これ洗います。臭い。アムウェイから無事届きました。はい、この枕はいいですね。今までね、こっち使ってたんですけど、今まあ2万円の買ったんで、これ使ってます。いや、これでちょっと仕事でもね、ほんとね、仕事がね、朝がやっぱ全然違うので、朝が全然、そのなんかね、朝が違う、目覚めが違う、目覚めが、うん、ルルちゃんの毛並みがいいよね、自分。毛並みがいいんですよ、この子。毛並みが。毛並みがね、いいんですよ。ね、ルルちゃん。痛い。気分屋なんですよ。噛んできたり甘えてきたり、よくわかんない。まあ猫ですからね、それが。こちらのね、マットレスはアマゾンで買えますので、めちゃくちゃいいですよ。この YouTube の下に入れときます。一応セット。でもね、このね、アムウェイの枕の紹介してもらった理由が、その吉田さん動画見ましたみたいな。吉田さんのなんかマットレスの動画見ましたと。枕どうすかみたいなね。これが、まあ結局これ買ったの、これの動画がきっかけなんですよね。そう。マットレスの動画何度かアップしてますんで。めちゃくちゃいいですよ。やっぱ腰がね、全然朝の腰が違うので、マジ快適ですね。なんかね、マットレスって、その高いのでバーンってあるじゃないですか、1個で。僕はこまめにこの合わせ技してるんで、合わせ技してますからね、かなりね。痛い痛い痛い、ルルちゃん痛い。じゃあちょっと仕事しようかな。痛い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 、これも仕事なんですけどね。ね、ルルちゃん、これも仕事なんです。お、痛い痛い、猫キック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 、痛い痛い。たまにね、もう終わりましょう。